パーショップマスト井上です。今回はシュアプレイの公式軟式、グラブですね。こちらの修理前アップしていきたいと思います。全部ほどいた状態でお客様お持ちになられてヘリガー交換、ご依頼されました。なのでヘリガー交換ですねしていこうと思います。カラーの方はですねまたできてから改めて紹介していきたいと思います。やはりですね、ヘリガー変えるだけで、全然変わってきますので、またですね出来上がり次第見ていただきたいなと思います。新レース等はですねお客様ご自身で変えていくっていう、ご希望なので、そのようにですねやっていきたいと思っております。またですね出来上がり次第アップしていきたいと思いますので、少々お待ちになってください。ではこちら以上です。ありがとうございました。